九州北部地方は今日も午前中から気温が上がり、危険な暑さとなりました。気象庁は今日も九州北部地方に熱中症警戒アラートを出していて、福岡県では13日連続の発表となりました。佐賀県白石町で最高気温37.9度を記録したのをはじめ、福岡市で36.1度、糸島市で37.2度、久留米市で36.9度など各地で猛暑日となりました。一方、台風6号は福岡県や佐賀県には9日から10日にかけて最も接近する見込みで、気象庁は大雨や暴風などへの厳重な警戒を呼びかけています。